オバマ城に現存する本丸オバマ藩は、若狭国一国及び、越前鶴ヶ軍を領した藩。藩長は、オバマ城。戦国時代後期から安土桃山時代、若狭は、庭長重ついで、浅野長政が領していた。そして、関ヶ原の戦い前には、木下勝利兄弟が入った。木下勝利は、若狭のうち、お乳軍、 三方軍で六万五千国を領した。大井軍二万国は弟の木下俊夫が領していた。慶長五年の関ヶ原の戦いで、勝利は前哨戦としての伏見城の戦いの直前に戦地離脱をしたとして、また、利母は西軍に組みしたため戦後に改役された。その後、勝利は歌人、木下長少氏として名を残した。また、利母は 大阪の陣で徳川方についたため、大名として復活を果たし、備中足森で大名となった。関ヶ原の戦いの先行により、オバマには、大見大津六万国を漁師大津城主であった、京国工事が、若さ一国を与えられ、若さオバマ八万五千国で入ることとなる。工事は、関ヶ原の戦いに先立って、小勢をもって、大津城に籠城し、 西軍の立花胸し毛利元康らの大軍勢と激しい攻防戦を繰り広げた。しかし大砲を天守に打ち込まれるなど、西軍の激しい猛攻の前に、大津城は会場を余儀なくされた。武装会場を命じた後に、工事自らは高野三講号工事に入った。ところが、大津城の会場と同日に、関ヶ原の本線では、西軍が敗退していた。 戦後の論功交渉で徳川栄康は工事の功績を高く評価し、工事に若さ一国を与えて国持ち大名としたのである。工事は名乗りを若さ守ると変え、若さに入った。これがオバマ藩の律藩である。工事は翌年、大海高島郡内において七千国を加造され、合計九万二千国を領する大名となった。慶長年の死後、その家徳は、 この京国忠敬が継ぐ、大阪の人の功などによりさらに、越前鶴賀軍一軍全域を加造され、この時に、若さから越前鶴賀軍までを一円支配する近世、オバマ藩の藩領が確定した。忠敬は、義母の常田藩員と共に、大阪の人などでは、和義交渉で活躍した人物である。年に、出雲、大藩国へたたは、 違法された。その後、オバマ藩には、武蔵川越藩十万国の藩をもだった、堺忠勝が、若狭、越前鶴ヶ軍、大海、安房の合計十一万三千五百国に、数造転宝されて、オバマ藩に入る。官営十三年には、下付国内において、さらに一万国を加造され、合計十二万三千五百国を領する、不代有数の耐震大名となる。 忠勝は、土井都市勝らと並ぶ、江戸幕府初期の有名な老中、大老を歴任した人物である。将軍、徳川家光より、忠勝は、若さ一国の国持ち大名とされた。不代大名で、国持ちの格式となったのは、忠勝ただ一人である。家光の忠勝に対する感謝の大きさが、気が割れる。しかし国持ち大軍は、忠勝一代で終わった。忠勝の後、 その家督は4男の坂井忠直が継ぎ、着男の坂井忠ともは敗着された。忠直は、漢文8年、兄の子である、井忠国に一万国を分与し、安保勝山藩が成立する。天那2年には、忠直の次男に、越前鶴賀軍と大見高島軍のうちで一万国を分与して、越前鶴賀藩が成立する。また同時に、いつを、 堺忠ただしねにも三千国が分与され独立した旗本となったため、オバマ藩の所領は縮小して十万三千五百国となった。藩政においては、初代藩主、ただは町奉行や大館を設置し、さらに税制の確立にも尽力して、藩の支配体制を固めた。しかし、教法二十年に、オバマ一帯を大洪水が襲って藩内に大被害をもたらした。 しかもそれに連鎖するように基金も相次いで、領民は大いに苦しんだ。このため、オバマ藩の領民は協力して藩主に求助を訴えたが、聞き入れられなかったため、明和7年に百姓一揆が起こった。藩はなんとか財政難打開を図ったが、天保7年には藩に例外による基金が襲い、ついに財政は火の車となった。第12代藩主、並びに、 第14代の藩主となった、坂井忠義は、幕末期の京都諸子代として、有名な人物である。忠義は、井伊直介に協力して、安政の大国を積極的に京都で推し進め、和宮高下や、甲部合体、武田幸運斎率いる、天狗党の乱鎮圧などで活躍した。慶応4年の母親戦争で、坂井忠義氏は、幕府側に組みして、新政府軍と戦ったが、 敗れて降伏した。その後、オバマ藩は新政府より、北陸道陳部市の先方を命じられ、大馬で転戦した。明治2年の藩籍奉還で、坂井忠四郎オバマ浜藩知事となり、明治3年9月に、丸山藩と合併し、丸山藩知事、坂井忠行が、オバマ藩知事となる。明治4年7月の廃藩置県で、オバマ県となる。同年十一月には、 鶴ヶ県となり、明治9年に、滋賀県に編入され、明治14年には、福井県に編入された。なお、解体新書で有名な乱法医杉田玄白は、この小浜藩の範囲であった。杉田の名前を冠した、杉田玄白記念公立小浜病院が、小浜城跡近くに設立されている。戸ざま、9万2000国、11万3000国。京国工事。 京国忠だたかふだ十一万三千国十万三千国。酒井ただかつ酒井ただなお酒井ただたか酒井ただし、ゆう酒井ただしおん、酒井ただあきら酒井ただしお、酒井ただしよ酒井ただしがん、酒井ただゆき酒井ただまさ酒井ただよし酒井ただしし、酒井ただしろく、だしろく、だしきょう、取調べ庁ではすでに旧鶴ヶ半量を含むが、ここでは、 角川日本知名大辞典の記述によった。ありがとうございます。